やっぱり春に限る。甘く悩ましいほのかな気分は丘のすみれ花咲く頃。ランタン恋する春、夢見る春、花の春。プランタン緑の森、並木の道、ランデブー。必ず春が来るよ。春が来るごとに初恋のような悩ましい変な気持ちになるよ。恋する春、春や春。どこを見渡しても彼女と彼ランデブー。とても羨ましい、一人でいると悩ましい。ランタン恋する春、夢見る春、花の春。近頃僕は憂鬱で食欲がなくなりめまいがする。試験の勉強ものすごい頑張り、大学最後の勉強、今年も危ない、卒業試験は落第かもしれない。ノートは嫌い、大嫌い、プリント暗記、試験地獄、論文もダメ、語学もダメ、何もかもダメ。今年も危ない、僕は憂鬱だ。おいおい、いい加減にしろよ。歌なんか歌ってる時じゃないじゃないか。なあ、ぼやぼやしてるとまた落第するぞ。そこなんだよ問題は。どうもぼやぼやするわけじゃないんだね。どうもうまくいかないんだよ。大変なことは言うなよ。今度落ちたら君何年この学校にいることになる？ちょうどと今年で1、2、3、4、5、6、ああ9回だ。どうも今度の勝負も延長戦になりそうだよ。野球みたいなこと言うなよ。いや野球だったよ。おいおい静かにせんかって言ったら君たちが騒ぐと俺まで落第しそうだ。サインプラスサインか。サインはね、サインとコツコツタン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 、タンプラスタンプラスタンかタンタン、僕のハーズ。おいこら、静かに先行っちゅうに。どうせやない。
三三三プラス三。おいおい、何をしてるんだ。気は確かか。ああ心配するね。これは僕の記憶をさ、ね、これを払い納めると言ってね。呆れた。とはいうものの、あの今年も危ないな。あの試験の具合じゃ、また今年も落第かも。自然な音は嫌い、大嫌い。プリント暗記試験地獄、論文もダメ、国語もダメ、何もかもダメ。今年も危ない、僕は憂鬱だ。お開けください。お開けなさい。どうぞ。
だ、男の匂いがしますね。いいえ、誰もおりませんのよ。いや、確かに誰かおりますよ。一体誰がいるんです？言えませんね。よろしい。ここは男子禁制の場所です。隠さずにおっしゃい。出ないと探しますよ。どうしても言えないならよろしい。その代わり見つけ次第に、その男も、あなた方も、厳重なる懲罰をしますからね。いいですか？まあ、この怪物は一体何者ですか？この方は写真屋さんなんですの。写真屋？そうそう。私すっかり忘れてましたわ。写真屋さんですの。私たちの卒業の記念写真を撮るんですの。まあ、写真屋さんですか。それはちょうどいい。私も一緒に撮ってもらいましょう。写真屋さん、時間がないから早く撮ってくださいよ。ねえ、今日は卒業式の準備で忙しいんですから。まあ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 してないで早く撮ってください。早く撮ってください。じゃあまあまあまあ、なんとかしてみましょう。ちょっとでは、ちょっとお待ちください。
君なんか今年も出られはしないよ。失礼なこと言うなよ。僕みたいな秀才を捕まえて。じゃあ答案全部出したのか。ああ出したよ。白紙でだろ。冗談言うな、全部書いたよ。あれ入らねえ。なるほど、頭がいいな。おい猪本。おい君の歴史は全然ダメだそうだぞ。ダメなっちょらんそうだ。ああクレオパトラの問題だろ。君一体何を書いたんだ。何がだって君決まってるじゃねえか。クレオパトラってのはあれはナポレオンの奥さんだぜ。そりゃダメだよ。問題じゃないよ君。ダメ？なぜ？立派なもんじゃねえか。クレオパトラはナポレオンの妃にして、アフリカ探検の際捕獲せるものない。おやおや、それじゃダメだよ。ダメかね。ダメだと。じゃあクレオパトラってなんだ。クレオパトラって君有名な女優じゃないか。そうか、映画女優。どうりで聞いた名前だと思ったよ。おい猪本、どうする気だい。どうするったって、ね、どうしよう。どうしようって困るな。絶望だよ。ダメかな。いいことあるの。なんだ。もう一年やんだ。バカ、なら苦労するかい。あいた。あ、そうだ。あいた先生に頼もう。あいた先生に。あいた先生は親切な人だから、泣き落としの手で行けばきっとなんとかなるよ。じゃあ僕が泣くのか。そうだ。泣いて脅かすんだ。そう。それがいい。相田先生はあれでなかなか気が弱いから。おい、どうしたんだ。今稽古してんだよ。バカ、まだ早いよ。おい、電話急ぎだ。これからすぐ押しかけよう。じゃあそうしたい。君のことだよ。何、俺も行くのか。そうだと思う。あ、そうか。いやいや、ちょっと作戦しよう。ちょっと来た。
こんばんは。お揃いで何事だねしょ。実は榎本のことで来たんですが、この榎本はこう見えてもとても頭のいいやつなんですが、ただ試験ベタで、その今年も卒業は難しいだろうというわけで。卒業が難しい。つまり要するに頭が悪いんですよね。なんとか先生のお力でなりませんでしょうか。僕たち同様卒業させていただけないでしょうか。それはしかし職員会議で決まることだから、それは困るね。お困りのことはよく存じておりますが、そこをなんとか。もしできないっていうならできないで、こっちにもそれ相当の覚悟があります。とにかくなんとかなりませんでしょうか。お願いします先生。お願いします。まあなんだね、落第したらもう一年やるんだね。おいおい、泣くやつがあるか。いや無理もない無理もない。うまい。それきれいです。おい榎本、お前はセンチメンタルだから変な気を起こしてくれるなよ。僕は起こすよ、僕は起こすよ。おい、帰りにおかしな薬を買ったり電車線路に突っ立ったりするんじゃないぞ。三原山は暑いし検温の滝は冷たいしな。おい、まあ待て待て、こんなに心配なら一つ点数を見てやろう。しべつ、榎本だな。榎本健一か。そうだったな。江崎江川は榎本健一か。榎本はそんなに悪い方じゃないよ。あ、じゃあ、一等です。いや、それほどでもない。これこれ、泣くんじゃないと言ったら。泣きます。泣かなきゃ損です。いや、泣いたって点数は上がるもんじゃない。が、しかし、榎本より悪いのが大勢いるから、まあ安心した方がいいと。まず、絶対にいけないのが3人。ごく危ないのが2人。それから、普通にいけないのが1、2、3、5人。いや、6人か。その中でも落第と決まったのが、二村と如月だね。先生、じゃあ僕ダメですか。ああ、ダメだね。間違いじゃないですよね。なんとかなりませんか。バカなこと言っちゃ困るよ。先生、僕もダメですよな。いや、君は大丈夫だ。え、本当ですか。なんでわしのことを言わねえならんのか。そうですか。どうもありがとうございます。ああ、君、心配すんな、心配。六代目なんだ、六代目。さだ、もう一年やれんじゃねえか。さ、来たの来たの。近いやんよ。来いよ。来たい。あ、どうも。いろいろどうもありがとうございました。いや。どうぞまた、お島の寿司にはお遊びに。おい、そう、しょげんなよ。さ、来いよ、来いよ。来いよ。お小遣いですよ。なんですね、いきなり。僕、卒業したんです。嘘ばっかり。本当ですよ、本当ですよ。今年から本当に卒業したんです。どうださ、あんた、毎年卒業したら騙して、私からお小遣いをせびっていくじゃないの。今度でもお子止めよ。健一君は信用がないね。いや、本当に大丈夫なんですよ。こんな絶対に大丈夫なんですよ。その代わりね、二村と木更木が落ちたんです。田村さんが？で、とても喋ってるんですよ。だから勢いつけてやろうと思ってね、待たしたんですね。ダメ、卒業
用証書を見るまでは信用しないわ。いや何、今年こそ大丈夫だろうよ。いい加減にしないと腰が曲がっちゃうからな。いや、とにかくおめでとう。ゆっくりしたわ。ねえねえ、姉さん。ねえ、いきなりしないでさ、桜とおっしゃれに慰めてやってくださいよ。ダメ、ダメ、ダメ。ねえ、なんでさ、ずるいや。なぜ？だって、こんなんだもんな。もう。あら、ケイちゃん来てたの？ちょうどいいわ。お友達が大勢集まってんの。ねえ、ケイちゃん。みんなのとこ行って遊ばない？やだよ。女との関係どこがいいんだよ。ち、意地悪。いやだ、言うだ。行かないとひどいから。ねえ、そのとこじゃない。僕は休養があるんだよ。いやいや。ねえ、姉さん。スタメなんか待ってんのがくさいよ。今日はダメ。北村さんたちも一緒に来ればいいじゃない。なんかうるさい。ケンちゃん、いいわ、ね。いいわよ。みんなでひどい目に遭わせてやるから。ね、じゃねえ、どっちかぶちゃん。なんだよ、ラクダイ坊主。うんよ。いいだ。いいで。もう、もう、姉さん。うるさい。おやすみなさん。あなたは一体いくつなんです？僕、28。まあ、いい年をして。ひらこさん、遅いわね。すぐ動かさせるわ。どうしたんでしょうね。何してやんだろうな、榎本は。もう帰ろう、バカバカしい。まあまあ、もう少し待ってよ。今、金を作ってきてくるんだ。ラグダイはする。待たせられる金はなしか。ナチュラルな。だから今、奢ってくれるんじゃないか。おいおいおい、まあ、これ見ろ、これ。ぜひぜひ、大したわけだな。最後、うん、しかして、ウッド飲むんだ。ちょっと待ってよ。あの、リラコのやつが来てね、みんなが遊ぼってんだよ。行かねえな。まあ、もう、そういうのはちょ、まあ、ちょっと付き合いで、まあいいじゃねえか。じゃあ、入って入って、入って。来た、来たわ。みんなでからかっちゃいましょうよ。オーケどんな仕事だろうと
僕が手がけたら朝飯前だ。僕こそチークボーイ社長のせがれ。だがお聞きください、仕事だけじゃないです。この世のことは何でもみんな知ってますよ。例えばシクラメンの花のような綺麗な旅人、ハロー、もしもし、お話し中でございますの電話の交換に、ちょっとおつにしました。女主も窓の向こうの病院の先生も、会社の前の花、かわいい花売り娘、みんな僕には OK、ウイウイ。だが女だけじゃない、いつもペコペコしている20年勤続の老社員と、またタッパばかりいじめている生意気な課長でも、青なにしようだ、僕こそチークボーイ、未来は社長。では諸君、まあ元気で働いてください。僕は帰るからね、恋人に会いにね。
ほっとけ、こんな不思議なもんな。かわいそうですもの。そうですよ。なんで親に向かって。お父さん。何を言うか。うるさい。しょうがないやつだ。まあ諦めろよ。人間は諦めは肝心だ。男は男らしく。でもね、お父さん。僕は。諦めましょうと口では言えど。諦めるくらいなら最初から僕は惚れやしませんよ。由良子さん、僕は。ねえ、健一。ねえ、そんなこと言わないで、ちょっとでいいからこの写真を見てごらんよ。とっても綺麗な方だから。やつ、僕そんな田舎者なんかやつ。でもまあ、ちょっとね。いい子だから見てごらん。いいやすやす。僕はね、リラ子さんが一生お嫁さんなんかもらえませんよ。ねえ、ケンちゃん。見たらどう？そうはないじゃないの。あんまり綺麗なんで、びっくりするわよ。やですよ。やだ。姉さんだのお母さんだの一緒になって僕を騙すってんでしょ。いいですよ、いいですよ。ねえ、やだやだ。ねえ、田舎もなんかお嫁さんでございますので、ちょっとずっとやるけどもんだね。僕はやつ、やだやもん。しょうもない子だね。せっかくいいお嫁さんもらってあげようと思ってるのに。じゃあ、これ先方お返ししてよ。そんなのないよ。なぜさ。もっと進めてくんなきゃ見られへんねんじゃねえか。さあ。どうせ三角か四角にかもしれんの。気に入った？ねえ、お母さんだの姉さんが言うからしょうがないから見てやるんだけど、まったく。ならいいわよ。ねえ、意地悪くんねえ、なんで。なんでこれ。これ顔の表顔。ねえ、まあよく考えておきなさい。じゃあゆっくりと飽きるほど見ていらっしゃい。なんでこの顔、ねえ、出来たてなパン洗濯でぶつけて、じゃんとにやかな顔してやんな。ああ、これが本当に非常事だってんだ。どこがいいんだろう、こんなの、こんな顔が。どこ。ああ。ちゃんだな、はいな。ああ、ちゃんだね。ああ、つまりラブシックでしょうね。それで。皆様に慰めていただきたいんでございますけど。大丈夫です、大丈夫です。僕が引き受けたら大丈夫です。見たとき、好きになったのよ。胸がこんなに高なるのよ。お嫁に来る日が待ち遠しいのよ。早く、早くいらっしゃいな。ねえ、ねえ、愛してちょうだいな。ねえ、ねえ、愛してちょうだいな。おいおい、どうしたどうした、生きてるか。病気なんだよ。先輩、あなたでも病気になるんですか。病気なんかするからじゃないぞ、しっかりせえ。ガラで病気すんじゃねえ。はい、知ってるぞ。お、これなんですね。おー、素敵素敵、とてもシャンだな。こりゃすごい、これおしゃんだな。すごい。せっかく私たちが心配してるのに、お嫁になんかもらうかって。お、そうですか。榎本が嫌なら、じゃあ僕がいただきましょう。おい、失敬なこと言うなよ。これは僕のお嫁さんじゃないか。ほら、ケンちゃん急に気が変わったのね。見合いはどこです。東方劇場よ。あ、東方劇場。あ、素敵ですな。途方ないやつだ。おい、おい、おい、先輩、思ってください。ただじゃずるい。おい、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 おもりおもり、おい、引っ張りことやろ。おー、先輩、先輩。おはようございます。
健ちゃん、出したわよ。さあ、行くんですよ、ケンちゃん。ダメよ。さあ、行くんですよ。さあ。ダメだっていうの、ケンちゃん。さあ、行くんですよ。行きます。行きます。旦那様、奥様に二度惚れしましたよ。嫌なお鍋ね。
旦那様奥様にデレデレだもの。まあでもいつもわしが覗くとき旦那様奥様の顔をじーっと見てよだれ流してえびえ騒ぎだ。じゃああんたいつも覗いてたの？うん、失礼ね、あんたは。でもおめさん覗かずにいられますか？知らないわ、本当に油断してりゃどんなとこ見られてたかわかりゃしない。人に見られちゃなんねえようなことしねえがいいだ。だよ、おめさんの旦那さん少しデレスケだよ。まあわしが初めてこの家来た頃は、まあ、よくもこんな雨男がいるもんだと呆れ消えちゃった。まあとぼけたもんだ。何にしろおめえさん朝から晩まで暇さえありゃおめえさんのそばへくっついて鼻の下長くして目尻下げてまるで歯もう飴玉しゃぶって捨てたような顔してデレデレベタベタ。もう分かったよ、もう勘弁ね。そんなに旦那様の悪口言わないでよ。私つらいわ。ああわしもつ待ちくだ待ちくだ、ただいま。おかえりだわ。あ、私どうしましょう。恥ずかしいわ、まんまげなんか言っちゃって。何こくだ、見せるために言ったくせに。だって、私困っちゃったわ。ただいま。あの運動見せて、甘えてやるがいいだ。ねえ、どうしよう。あ、ほら。ねえ、ねえ、あんたね、お鍋そこんとこね、私がいいってまで閉めててよ。私見られると困るから。マチコさん、いないですか？奥さん、え、そこにいる。マチコさん、マチコさん、 あれこれ、ここ開けちゃなんねえだ。え、奥さんいるのか？な、何してんだよ今。恥ずかしいことしてるだ。恥ずかしいこと、おい、開けろよ、おい。開けちゃなんねえと言ったら、この人は。まあ少しの辛抱で奥様見せてやるから少しお待ちなせ。おい、開けろ開けろ、見せてじゃねえか、早く開けろよ、おい。無事に開けるとは、エレメに合わせるぞ、このデレスケ。何デレスケ、もう言ってみろ。デレスケが悪けりゃ、アメンボだ。もうお鍋たまらないのか、開けろ開けろ。心に花。
見えた見えたよ松原越しに丸二重の字のおはらはらほが見えた。はいよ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 さっとちゃんとちゃんちゃちんちゃちんちとちゃちゃんちゃちんちゃちんちと花は霧島タバコは国部燃えて上がるわおはらはら桜島。はいよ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 さっ、ほら何してる。すぐ中に歌の図を歌って。はぁ、よいっとんよ。なんだ、早い。何してるんだ、早い。バンバン。とにかく、若社長のとこ行って、処罰してもらう。一緒に来たまえ。何、嫌だ？君みたいなものが来るじゃん。在社19年半以来、何一つろくなことしておらんじゃないか。19年って21年になりますが。なお悪いよ。
とにかく君みたいなものはどうせクビなんだ。若社長は君みたいな怠け者が嫌いだとおっしゃるんだ。ああ、好きだよ。え、おいじいさん、君はなんだよ。いや、愉快でいいよ。おい君、歌歌って何があるんだ。え、すなわち歌というものは歌うためにあるんじゃないか。は、歌うためにあります。歌うためでありますじゃないよ。だいたい君は僕の言うことにいちいち合わせるからいかんよ。合わせるからいかん。また合わせる。だいたいね、僕はその日が気に入らないんだ。なんだそれ、君鏡見たことないのか。君の顔それないかい。表か、それが。出来たてのアンパンを洗濯台ぶつけてよ。それは馬力がこう引いてるような顔しやん。だってその顔が気に入らないんだ。さ、君ここ立ってまい。立ってまい。ねえ。あとで、向こう見て向こう見て。ちゃんとしたまい、ちゃんと。おい、やじいさん。や、歌なんかな人生でいいよ。なあ。僕は今とても幸福なんだ。僕はそれに素晴らしい家庭があるんだぞ。おい、僕の最後にな、おめえ、マチコ知ってるか。いいえ。知らない？バカだな。マチコ知らないなんて、日本中に君ぐらいのもんだぞ。おい。とっても素敵なんだぞ。おい。おい。榎本の家内でございます。金がね、受けたまっておりました。私、リラ子です。あ、この方、ケンちゃんや私たちの友達でトリコさん。どうぞよろしく。私こそ、どうぞごゆっくり。いえ、急用ございますんですけど。あ、さようでございますか。ケンちゃん、まだお帰りになりません？は、主人でございますか。何ですか、忙しいようで。じゃあ、会社の方行けばよかったね。でも、奥様にお話ししてもよろしいんですよ。はあ、どんなご用向きでいらっしゃいましょうか。お話ししましょうか。奥様、二村さんって方はご存知でございますか。いいえ、まだ。実は、その二村さんや私たち、
学校時代にケンちゃんととても仲良くしていただいてましたの。ところがこの間絶好になったっていうことを伺いまして。そのことなら主人から聞きました。私大変悪いことをしたような気がいたしまして。そんなことございませんわ。二村さん誤解なしてらっしゃるのよ。でも私それで二村さんね、学校を辞めて大きなビアホールを開いたんですの。今夜その開店祝いに私ケンちゃんをお借りして無理やりでもそこへ連れて行って仲直りさせてあげたいと思うんですけど。どうぞお願いいたします。じゃあ今夜ケンちゃんをお借りしてもよろしゅうございますかね。どうぞ。後で恨まないでくださいまし。まあそんなこと、なんなら奥様もご一緒に。ありがとうございます。私他に回るところはございますから、これで失礼いたしますわ。ああそうでございますか。どうもお邪魔いたしました。いいえどういたしまして。じゃあごめんくださいませ。ごめんくださいませ。あら懐かしいわね。そうそうこれあんたはとても大事にしてた絵ね。まだちゃんとかけてあるのね。あんたに似てるってケンちゃんが大騒ぎして、あの写真屋さんに化けたり先生騙したりおかしかったわね。あの頃とても良かったわね。みんな朗らかでみんなのんきで。ああ、マジかい。うん、今ね、僕は君のこと考えたんだよ。でね、今僕も君のところに電話かけようと思ったんだよ。あなた、お話があるのよ。すぐ帰ってきてくださらない？いや、すぐ帰ってきてちょうだい。ダメよ、もっと早く。今すぐ。ただいま。何の用だい？ねえ、マシュガン。知らないわ。こんなに僕が早く帰ってきてるのかい？あなたなんか帰ってこなくてもいいんじゃない？どうしたんだよ。ねえ、なのない、先週だよ、銀。おい、どうした？あ、お腹でも痛いの？よし、させてやるか。触らないでちょうだい。なのない、ねえ、どうしたのさ？え？頭が痛いの？え？どうしたのさ？何か欲しいの？
え、お菓子お人形え、どうしたのさ、泣いちゃ困るじゃねえか、ねえ、僕にも泣かせないよ、いいじゃねえか、え、どうしでね、この絵のことで怒ってんだね、こんなの問題じゃないよ。リラコさんって、リラコさんって綺麗な方ね。それはとてもき、なんだよな、どうしてかぶちゃん。あなたに会いにいらしたわ、昔が忘れられなくて。いやいや、その君誤解だよ。なんなの、ね、違うんだよ。つまりね、つまりリラコのやつってのはね、僕の姉さんの、つまり結婚した先のご亭主の妹さんなんだよ。嘘嘘。嘘じゃないんだよ、本当なんだよ、本当だよ、ね。学校で知り合いになったんでしょ、うん、まあそういうことにもなるんだがね。そうでご覧なさい。いや、そうじゃないんだよ、まあね、こういうわけなんだよ。つまり僕がね、つまりライス大学行って、リラコのやつがカレー女学院だってね。つまり一品料理みたいなもんさ、足りないもんだよ、ね、分かったの。あなた、なんでそんな怖い顔すんなよ。あなた、私ヒステリーには相当自信があるのよ。よせよせ、な、つまんないもん自信持つなよ。あなた、そらおいてない、よせよせよ、僕はまだなんで夫婦喧嘩に経験ないんだよ。私だってないわよ。じゃあいいよ、じゃあ皆さんにちょっと聞いてみよう。ちょっと待ってたら、待ってたら、待ってたら。じゃあ皆さん、皆さんは一体夫婦喧嘩をどういうふうになさるんですか。しない、寝癖言っちゃいけないよ。知ってますよ、ねえ、あ、そこで寝してる方、あなた昨日あたりものすごいのやったでしょ。どうす、そう、いや、どうす、そっちの奥さん、ダンパトの奥さん、あんた相当やらしいですな。一体この場合にはどういうふうにやったらいいんでしょうね。やれやれ、猛烈にやれ。あ、そうですか、あ、猛烈にやるんですか。あ、そうですか、わかりました、どうもありがとう。じゃあやります、やります、断然やります。やれやれ、やれ、寄せ、あ、寄せ、あ、そうですな、あ、寄せた方がいいらしいですな。じゃあ寄せます、じゃあありがとう。いや、直れ、あてなとこポイーンと一丁やってんか。あ、やるんですか。やれやれ、あ、そうですか、じゃあありがとう、じゃあやります、やります、どうもありがとう、やります、僕も男です、断然やります。どうもありがとう。いや、おい、皆さんがやるとしてるからやるぞ。殴るぞ。断然殴るぞ。殴りますよ。どうぞ、日の澄むまでうんと殴ってちょうだい。よし。どうぞ、早く殴ってよ。早くよ、早くよ。しょう。さあ、早く。よし、なん。早く殴って。殴ってよ、逃げちゃ卑怯だわ。殴って、こんな人なんか買ってくるもんかい。誰か、
ダメですよ。よし、そんなに話が分からないんならこの店開かせないぞ。江本、貴様なんで。お前の相手だよ。何？俺はな、今日は人を投げたくて。
どえなまだありがとう絶好なんか宣言してすまなかったな何俺は帰って気持ちがせいぜいしたよ全く君のおかげで僕は人生の第一歩を無事に踏み出すことができたんだそうかそんならなんだ もうちょっと暴れようかいやもうたくさんだよんあごらんほらもうあんなにたくさんお客様が来てくださる全く君のおかげだありがとういやただいまお騒がせしまして、あいすいません、開店早々、このようにお詰めかけくださいまして、誠にありがとうございました。では、神さん、お願いします。おお、はる、輝く空、高鳴る船、ラーラー、おお、はる、我らが時、いざやゆかむ、この角で、おう、待ちか。ごめんなさいね。私が悪かったわ。いや、僕が悪かったんだ。いいえ、私が悪かったわ。いや、僕が悪かったんだよ。ごめんなさい、私の方こそ。ごめんよ。おしまい。